こんにちは。私の名前はラシャ・アディディアと申します。ラシャと呼ばれています。あなたの性格はどんな性格ですか？自分から丁寧な人だと思います。そして、友達から頑張る人と言われました。あなたの夢は何ですか？私の夢は、畑を買ってトウモロコシの農家になりたいです。兄弟がいますか？いえ、いません。仕事の経験がありますか？すみません、様。私は専門学校を卒業したばかりですから、仕事の経験がまだありません。でも、3年間くらい父の畑で手伝っています。もしあなたの友達から他の会社を誘われたら、あなたはどうしますか？私なら、ぜひ断ります。私は契約を守ります。もしあなたの友達、仕事のやり方が忘れてしまいました。あなたはどうしますか？自分の仕事が終わったらすぐに説明します。もしあなたの友達、アパートで2人や1人は承知しないです。あなたはどうしますか？まず相談して、そしてピケットスケジュールを作ります。もしあなたの友達田んぼでタバコを吸います。あなたはどうしますか？私なら田んぼでタバコを吸わないでくださいと言いました。もしあなたの友達、夜の時病気になったあなたはどうしますか？まず、社長を報告します。そして、友達を病院に連れています。いつ日本語の試験を合格しますか？去年の11月に合格しました。どんな日本の試験ですか？GFT の試験です。どこでスマランです。日本語の試験はどうしますか？難しいだと思いました。特には日本の教会です。はい、私から以上です。失礼します。どうもありがとうございます。